にちはにゃでーす。ってことで、バレンタインのキャラクター性能出てまいりましたので、確認していこうと思います。もう2月ですからね、バレンタインの季節でございます。皆様、バレンタインの存在覚えていましたでしょうか？人によってはね、パズドラにしかチョコレートもらえないなんて人もいるかもしれないですね。はい、ということで、早速ですね、バレンタイン性能を見ていこうと思います。よかったら、参考になったら、高評価、チャンネル登録、そして通知オン、よろしくお願いいたします。そして早速ですね、今表示されているメアリス、これ強そうですね。はい。こちら回復ドロキョ6個持ちに回復 L 字持っていて、普通の L 字も4つ持ってます。回復枠かつアシスト無効回復枠で、スキブも6個にできますね。まあ、アシスト無効つけれないけど、6個じゃない、5個ですね。スキブ5個にもできます。で、回復枠です。で、スキルこちら5ターンのスキルで、消せない場合の覚醒無効を全回復で6解除して、火じゃないですね、水闇回復を3個ずつ生成でございます。いや、回復枠かつこの消せない場合の覚醒無効回復枠いっぱいいるけど、やっぱ強そうですね。で、闇水属性っていうことで、属性もいいですね。結構最近火属性光属性多かった中で、水闇でこの性能結構いいかなと思ってます。はい。で、リーダースキルが76万面で、水闇同時攻撃で半減24倍固定値ダメージ、 HP が2倍ですね。2倍半減ですか。76万面の76リーダーでも2倍半減まで来たんですね。はい。まあ、リダチェンで使うでしょう。使うとしたらね。はい。という感じになっております。まあ、サブで使ってもいいし、76爆で使ってもいいですね。はい。メアリス、かなり、しょっぱなからいい性能してるんじゃないでしょうか。はい。で、水闇同時攻撃といえば、黒飛び、そして芝達也、そしてカリンドラゴン等々ですね。いますね。グランエルブもそうですね。最近グランエルブ強化入りましたしね。はい。ということで、水闇、まだまだ捨てたもんじゃないですね。最近出てなかったけど、はい。ってことでございます。てか、バレンタインなのに最初のキャラクター闇なんだね。はい。ということで、続いてでございます。メアリス、続いてこちら。はい、クビアでございます。スキブ4つ、L 字じゃない、 7C ですね。 7C12 個持ちですか。めっちゃ火力高いですね。はい。で、3ターンのスキルで6解除して光を火に、闇を回復に、3ターンの間回復力 1.5倍、回復ドロップ落ちやすくなります。で、火を5個つなげて消すと激減30倍、2コンボ加算固定値ダメージ、神タイプの回復力が4倍ですね。はい。まあ、神タイプの回復力4倍以外のところでは、まあ、シバドラリーダーになれますよということで。あー、ってことはクビアもし当たったら、持ってたらですね、こちら今回のバレンタインコロシアム、まあ、バレンタインコロシアムって名前かわかんないですけど、バレンタインの周回ダンジョンのシバドラリーダーなれそうですね。はい。いいですね。赤い体に 水色の髪がいいですね。はい。ということです。HP 高いね、これね。はい。ということで、クビア終わりまして、続いてこちら、スーリアです。あー、スーリアね。スキブ3つに、暗闇完全体制、雲体制に、十字2つ、L 字2つで変身ですか。はい。22ターン変身。あ、軽いね。変身ターン。変身ターン軽めの22ターン。で、3ターンチェーンしながら変身します。最近変身ターン30前後だったことが多いので、22がすごい軽く見えますね。前までは22も普通だったんですけどね。はい。なぜか最近は30ターン前後でした。リーダースキルは指12秒固定と。で、変身後、こちらでございます。はい。スーリア、回復ドロ強6個持ち、十字2つ、L 字2つ、暗闇完全体制、雲体制。回復枠兼十字、L 字と体制持ちですね。サブでかなり強そうです。で、7ターンのスキルで2ターンの間、最大 HP 回復力全員の攻撃力が 1.5 倍、76番面か1ターンヘイスト。そうなんですよね、7ターン1ターンヘイストなんですよ、スーリアはね。はい。でございます。まあでも別に正直、最大 HP 2倍になったり、回復力全員の攻撃 1.5 倍、まあ超強くはないですね。はい。で、リーダースキル12秒固定、火6個つなげて消すと激減35倍、固定値ダメージ、火属性の HP 1.1 倍ですね。あ、激減 1.1 倍ですね。 1.2 倍じゃないんだね。 1.1 倍です、激減ですね。まあ、耐久力は十分でしょう。最近のダンジョンね、正直超高火力があればですね、あの耐久はそこまでいらないっていうことが多いですね。はい。最近は耐久よりも火力が重視されているイメージがありますので、まあ、なんとかなるでしょう。どこでもいけるでしょう。という感じになっております。スーリアでございました。はい。ということで、次いますか。とりあえずここで1ツイート目終わりですね。さあ次行きましょう。いくつかポロポロとツイートされてましたね。あ、続いてはこちらでございます。こちらでございますね。はい。動画ですか。少々お待ちください。はい。さあ、こちらでございます。動画ね。はい。リズレットですね。曲入っております。ちょっと待ってください。君、早いですね。はい。こちらです。一回止めます。はい。リズレット、こちら、チーム HP2 つ、樹脂5つ持ち、火力高い。で、3ターンのスキルで1ターンの間、ランダムでルーレットを1個生成、無効貫通、6解除して、水を木に変えますということですね。はあ、なるほど。リズレット。3ターンでルーレット作って無効貫通して6解除して水を木に変えるの。回復作んない。あ、まあ、回復はルーレットで作るからいいってことか。
ま、どうなんだろうね。これ3体ループするってことですか？いや、どうなんですかね。ルーレットもだってこれ指伸びてないもんね。どうでしょうか。はい。レディザスキルがキー4つ消し1個につき 3.8 倍200万ダメージ。キー2個、2コンボで 77% 軽減3コンボ加算です。まあ弱くはないでしょうね。ただ、まあ超強くもなさそうに見えますね。今のところね。はい。まあ使ってみたらっていうパターンはあります。特にね、このね、無限倍率系は 3.8 倍ですからね。キー消し1個につき。結構ね、強みあるかもしれないですね。はい。で、こちら、リズレットのビターチョコ、スキブ2個、チーム HP2 つに、はい、封印2つですね。これは、チートイツいけそうですね。16ターンのスキルで4ターンの間、無効貫通にダメージ吸収ですね。4ターンの間、無効貫通とダメージ吸収か。で、2ターン変数でございます。なるほどね。スキブ2個2ターン変数とチーム HP2 つ、封印2つ。結構強いですね。はい。代用、本当にこれが完全に使うことになったら効かないかもしれないですね。あと、おそらく、確定枠かな。と思います。はい。こちら、リズレットのビターチョコ。まあ、武器で結構強いですね。はい。そして、さあ、チョコレートがふわふわしてます。次も、ちょっと待ってくださいね。待ってます。次を。はい。思ったよりも来ない。あ、来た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 。はい。さあ、武器3つ目でございます。チーム HP3 つか。チーム HP3 つ。ドロー強4個ずつですね。3ターンのスキルで、ルーレット無効貫通と、6回以上、自ら木に変化です。なるほど。まあ、チーム HP3 つ、泥鏡全部で8個持ちか。だいぶ強いですね。だいぶ強いよ、これ。はい。まあ、ただ、代用もたくさんありますね。最近、チーム HP3 つの泥鏡持ち、たくさんいます。あとは、まあ、アマージュもね、スキブチーム HP3 つ、7C 持ちになりましたから。まあ、大丈夫でしょう、これは。はい。まあ、あったらね、もちろんスタメン採用することはあると思いますけど、全然代用も効くよという武器になっております。はい。ということで、新サイリアですね。リズレットでございました。さあ、続いて、こちらでございます。そして、ノアが登場します。バレンタインガチャにラインナップされた5から6、8のモンスター15体と交換可能。はい。こちら、交換可能なことでございます。ノアです。はい。冬超つなげ。2個持ち、50パン以上、1個持ち、列3個ずつ、枝豆、スキブ4つ、7ターンのスキルで6解除して、盤面を水に変化した後に下に列を火に変化ですね。あ、水と火なんだ。で、2ターンの間、無効貫通、スキルが進化。進化スキルのスキル、7ターンと思ったらスキル進化ですか。はい。じゃあ進化後のスキル見ましょう。進化後のスキルこちらでございます。1ターン、6解除して、盤面を水の花火にして、で、下2列を火に変化。1ターンヘイスト。8ターン、1ターンヘイスト。え、これ何体ループですか？じゃあ、つまり。はい、むず。3体、4体ループではない。4体ループではない。3体ループですか？ 3かな？ 3 か4。コメント欄に正解が書いてあります。多分、3かな？はい、3ですね。3体ループですね。おそらく。はい。3体ループで1ターンヘイストが入るので、3体ループだと思います。で、水と闇、火と水同時消しで、火と水同時に10個以上繋げて消すと33倍。火、水同時攻撃で固定1ダメージ。HP が 4.6 倍ですか。でございます。なるほどね。まあでも正直、ノルディスいるし、シバドラもいるから、ノアループしたくないよね。別にね。わざわざしたくはないですね。はい。ただ、無効貫通継続なので、それは強いかなと思います。ってことは、3体ループでもしかして、あれか、これ、無効貫通ループになるのか。あー、それは強いな。美坂美琴とかと一緒ですね。無効貫通ループ。まあ、それは強い。しかも属性吸収もできんのか。あー、強いですね。で、枝豆持ってるからダメージ吸収も作れるのか。あ、これ、無効貫通、ダメージ吸収、属性吸収全部対応できる系ですね。なるほど。あー、結構強いかもしんない。考えれば考えるほど強いかもしんないですね、これね。はい。でございます。こちら。あと、まあ、軽減がないですね。はい。HP だけ、HP 倍率だけでございます。まあ、ノールです。シバドラに次ぐ性能はしてると思いますね。はい。そして、こちら、ノアのショコラ、7C、チーム HP2 つ、指2秒でございます。16ターンのスキルで3ターンの間、最大 HP が2倍、HP 全回復、覚醒無効全回復ですね。はい。こちら、まあ、本体ですね。これはね。はい。でございます。てかさ、ちょっと思ったんですけど、これ交換可能か？忘れてたわ。これ交換可能か？ノルディスよりも強いかもしれない。そんなことはないかな。はい。まあでも交換可能でございますね。いや、でも言うても15体。バレンタインのキャラ、バレンタインキャラクター15体は、さすがに無理か。はい。そんなに集まらないですね。はい。そんな、可能なら交換した方がいいと思いますけど、無理する必要はないかなと思います。はい。まあ、この辺に関しては、使用感も含めて、改めて動画出そうかなと思います。いや、でも、強いと思います、ノア。はい。ということで、
以上ですね。はい、バレンタインの性能でした。ノアの交換可能なやつ結構目玉でしたね。あと個人的にこのメアリス結構強いかなと思いました。はい、ということで以上です。ぜひね、感想コメント等もよろしくお願いします。性能に関するねコメントしてくれたら嬉しいです。そしてよかったら参考になったら高評価、チャンネル登録、通知オンもよろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。